じゃあ受注しに行けるか。了解。了解。それではこれより作戦を説明します。オペレーションシースパロー。ちょっと もう一回言ってお仕事開始だ。俺のセリフだ。それは到着しました。誰もいません。待って、受注してない。あ、いません。受注しろって言ったよな。頼むぜ。着替えてるじゃん。あ、すいません、目の前で。いや、いいけど。今日これから正則さんにドリフトのやり方を教えてもらうんですよ。ああ、そうなんだ。難しいもん、ドリフト。あ、やっぱ難しいんですね。レース出ないとね。いや、レース、この前神谷くんって子分かりますか？ああ、分かるわ。ああ、乗っちゃった。あ、神谷くんはどうしたの？そう、神谷くんとですね、うん、レースしませんかって誘われて初めてレースやったんですよ。おおおお、なるほどね。で、そこでね、うん、僕と神谷くんはすごい笑顔でまたやろうねって言って別れたんですよ。はいはい、はいはいはい。でその後、うん、僕すずめちゃんのこと好きなんですけど。あ、やっぱりそうなんだね。はい。ええ、で最近スペシャルにいっぱいお金払ってるんですけど。はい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 。なんかどうもそのスペシャルでその稼いだお金が神谷くんのスペシャルに流れてるっていう話を聞きまして。なるほどね。僕はその時はすごく楽しく、神谷くんまたねって言ってバイバイしたんですけど、もう僕次神谷くんとレースする時負けられなくて絶対。あ、男と男のなんかこう意地じゃない、もうそれは。そうなんですよ。そうよね、はい、でも勝ったとて別にピーちゃんがね貢ぐことは別にやめないじゃない。ジョアナさん。あ、ごめんなさいね、ごめん。なんでそんなこと言うんですか。すっごい今刺しちゃった、ごめんごめん。違うでしょ。ごめんごめんよ。一旦勝負することがに意義があるんでしょう。そうかそうか、やっぱ男の子はそういうのがね大事なんだろうね。でもさ、はい、まあまあまあ、神谷くんのことがなんか恋愛的に好きとかそういうのじゃないでしょ、ピンちゃんだって。あ、やっぱそうなんですかね、やっぱ推しとしてですかね。あ、なんかそんな感じなんじゃないの。なんかほら、ファンサービスがすごいじゃない、神谷くん。あ、なんかそうらしいですね。そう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 、そうなのよ。なんかね、脳に直接届くような、はい、甘い声というか、はあ、なんかそういうのがね、人気っぽいわ。ジョアンナさんももしかしてやったことあるんですか。あ、そうそう、みんなで一回聞きに行って、あー、こ、なるほどね、これは好きな人多いわってなったもん。なっちゃったんですか。うんうん、なんかファンサービスがでもすごかったから。へー、そういうもんじゃない？それにお金を払ってるだけなんじゃない？じゃあ車で神谷くんに勝っても意味ないってことですね。どっちにしても意味ないかもしれない。キミトさんがピーちゃんにどうアピールするかが問題なんじゃない？ってことはやっぱ僕もスペシャル考えた方がいいですかね。どんなスペシャルやるつもりよ。脳を突き抜ける。突き抜ける。そうですよ、脳に届く声を神谷くんがやってるんだったら。ああ、なるほどね。僕はその脳の向こう側に行かないと。向こう側に行って印象つかなかったらダメよ、それ。あ、じゃあ、わかりました。脳の向こう側に行ってもう一回帰ってきます、脳に。ああ、なに、ブーメラン式なの。ブーメラン式です、時差。時差でなんか、ああ終わった終わったってスペシャル持って帰って、こう家で考えてみたらあれ良かったなって感じ。はい、ドキッてして考えてみるとドキドキして、そう、もうやみつきになっちゃう、なんでか思い出しちゃうみたいな。そう、ああ、いいじゃない、そんなの見てみたいな、考えて。やった。ちょっと今から正則さんにドリフトを教えてもらうから、うん、そうね、その時にスペシャルも考えます、一緒に。脳を突き抜けて、また戻ってくるブーメランスペシャルね。そう、ブーメランスペシャル考えたいんですけどって。あ、いいじゃんいいじゃん、ちょっとブーメランスペシャル有名にしてよ、じゃあ。やったー。じゃあちょっと正則さんに言ってきます。うん、うん、頑張ってね。ありがとうございます。勉強したいんだから。あ、はい、うん、多分払いました。あ、本当、ごめんね、気づかなかった。いえいえ、ありがとう、ありがとうございます。はい、誰だこれ。これは、キミトツ様かな。おはようございます。なんでそんなつけるんですか。お久しぶりだな。お久しぶりです。どうした、そんなソルダートみたいな格好して。
Yeah. Wake up people. Enjoy. 音楽が鳴り続ける。違うな、それ違うな。それローバリーローズすいません。人数が2人ぐらい多い。いや、今日は正則さんにドリフトを教えてもらおうと思って。運転教えて講習受けに来てくれたから。自動車教習所まで来れる？あ、了解です。はい。おい。負けられない戦いができたので頑張ってきます。どういうこと？説明するとですね、僕はあのスズメちゃんが好きでずっと頑張ってたじゃないですか。そこであのある男と会いまして、その男とこの前レースをしたんです。誰だ？あの神谷くんっていう男の子です。でその時僕はすごく楽しくて、すごくあのいい友達になって、また遊ぼうねバイバイって別れたんですよ。そしたらなんとスズメさんがその神谷くんのスペシャルを結構頼んでるらしくて、もうその男には負けられないなと思ってます。なるほど。なんかすげえチャラくないか、スズメさん。大丈夫か。確かに誠実さ、いやでも自分もスペシャル払ってる側だから何とも言えないです。まあそう。でもなんか特会引っかえなイメージあるな。ああ、やっぱ特会引っかえ。特会引っかえでもないのか。まあ惚れた晴れたに私も関与するつもりないけど、晴れ。はい。もうドリフトでギャフンと言わせます。ああ、でもその神谷君に勝ってってことか。そうです。神谷君にまずは神谷君に勝つことかなと思って。神谷君に勝ってどうする？スズメちゃんに勝ったって言います。嫌われるんじゃないか。逆に嫌われないか。あ、嫌われますかね。嫌われないか大丈夫か。自分の例えばスズメちゃん逆の立場で考えてみたらどうだ。確かに逆の立場で考えたら、勝手に勝負して勝ったとか言われても、お前は何を言ってんだってなります。そうだよな。それになんかもしスズメさんが神谷くんのことを応援してたとしたら、神谷くんが負けたら残念って思うじゃないか。確かに。じゃあ僕の今から受けるドリフト講習は無駄だってことですか。いや、そんなことはないじゃん。すいません。じゃあね、ドリフト練習コースと、はい、レーサーライセンスのコースが同じ場所なんで、はい、2台で行きましょう。お、了解です。はい、あ、まさみっちも受けるんだ。ではね、レーサーライセンスを今独自に。そうそう。わ、すごい。まさみつくん、フランク上げてくれ。了解。そういうことじゃない。はい。じゃあピミトスさんは、じゃああれね、助手席乗ってもろて。あ、はい。はトランク。すごー、はい。じゃあね、それで行くんだ。これ前もやったと思うけど、矢印の間に止まってもらって、あ、試験開始です。解説の君とさん、いかがですか。あ、そうですね。まあ先ほど運転見た感じでは、まあ間違いなくクリアするでしょうけれども、やはり緊張が伝わってまいりますね。やっぱそうですよね。このレースライセンスをね、いろんな方が取ってますが、今のところノーミスでクリアした方っていうのはほぼいません。うお、ということはこのノーミスでクリアした場合、マサミスの名がロスサントス中に知れ渡るということですね。そういうことですね。いや、どうなりますか。田中さん緊張してそうですね今。はい、ワンミスです。僕の視点の方では白いラインに入りました。なるほど、厳しいですね。レースライセンスはみんな甘くないんでね。ただスピードは誰よりも速い。さすが、リスクなくして成功あらずというこの走り、そこに痺れる、憧れる。ちなみにこのスピード感、多分最速、今のところ受けてきた人の中で一番速いですね。ロスさんと最速の男になるのか、まさみち。おー、一周終わりましたね。ヒュールな。なんか聞こえましたね。俺はヒュールな。ちなみに何周するんでしょうか。2周です。これこの2周で終わりですね。あ、ラストラップでございます。さあ、緊張が伝わってまいります。これはすごいですね。どうなるんでしょうか。さあ、トランクに入っているマスノリさん、いかがでしょうか。あ、左肩がすごい擦れて痛いですね。
何回も何回も過ぎてますその左肩のスレルやタルやまさみちのやめてください笑わせるんでちょっと真剣に走ってんだよマサビッチは。そう確かに確かに。そう。あ でも今のところワンミスのワンミス以上のあれはないですよ。さあ栄光への架け橋に手は届くのでしょうか。おおもうラストスパートのところまで来ましたね。見せてやれマサビッチ。ここの最後のカーブ。あちょっとひよった。はい。ゴール。ゴール。はい、見事でした。ありがとうございます。合格です。おお、おめでとうございます。ということで続きまして、キミトス君の講習となります。はい。めちゃめちゃ緊張する。開けてくれ。あ、すいません。はいよ。しゃ行くぜ。やってみよう。わあ、難しい。まあ、専門用語でカウンターっていうね。なるほど。そうそう、カウンター、カウンターって言います。そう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 、できてる、できてるよ。こ こういうことか。なるほどね。面白いでしょ。面白い。ああ難しい。これがスピンになったから。はい。この曲がり方で限界があるのよ。ああなるほどなるほど。そうそううまい。なるほど。では講習は以上になります。はい。あれです。6番にいいねでお金適当なやつ金額言っといてください。6番了解です。うん、じゃあこの講習はすべていいねだから別に安くても全然文句言わないよ。いやいやそんな全然いいよそこら辺。いやそんなそんないいよいいよ。い本当にいいからな。本当にいいからな。いつもお世話になってるんで本当に。うん無理すんなよありがとうございました。もう無理したなお前もだからやめろって出しすぎやろこれありがとうございました。お前そんな金余裕あるんか。今金欠です。だったらちょっと返す。返す。何番。いや大丈夫です。いいんです。なんか次なんかサービスするわ。あんならいつも本当にありがとうございます。どうだフルカスか。フルカスです。あボスちょっと喉を振り絞れますか。めちゃめちゃ聞こえます。いえあよかったよかった。すまん喉にさっきホットドッグを20個ぐらい食ったから喉に詰まってった一気に食べたんですか。一気に食べたすまん。いや全然。柳田にも言わなきゃいけないんだかな。はい大事な話がある。あ大事な話言ってましたね無線で。ものすごく大事な話。欲しいものはある。ああ、女の子以外だぞ。あでも今お金ぐらいですかね。なぜお金が欲しい。なぜお金が欲しい。いやでもなんかお金いっぱい持ってるだけで幸せになれたような気がします。心が潤うもんな。いやすいません。笑えばよかったですか。いやいやいや。あすいません。まあそのなんだわしも欲しいものがあってな。はい。車が欲しい。おお車。車が欲しい。あ、ちょっと待ってください。脊髄が調子悪いです、ちょっと私の今のが入ってしまったがすまんな。あ、いや、全然いいんですよ私、ちょっと力加減わかんないって脊髄に響いてます、すごく。あー、そうか、大丈夫。はい。あー、めまいが。あ、本当か。はい。ちょっとありさか呼んでやろう。そうした方がいいの。なんか食べてますか。ん何か食べてますね。うん、もしかして21本目のアメリカンドッグ食べてますか。今は野菜スティック食ってて。あ、健康だボスも野菜スティックとか食べるんですね。もう私は野菜スティック食べる。あ、いいですよね。ベジタリアンでしょ。あ、ベジタリアンなんですね。柳田。はい。はい。話があって。あ、先輩ちょっと喉を振り絞りますか。これでいいですか。はい。あ、話があってな。実は欲しいものがあります。はい。ズバリブガッティです。
あのブガッティですか。ブガッティ。デミトス。はい。ブガッティはいくらか知っとるか。わかりません。15億。正確に言うと16億。だが私はそのブガッティがどうしても欲しい。はい。どうしても欲しいんだ。そうですね。どうしても欲しいの。先輩。ブガッティが欲しいの。なんだこれでも先輩。欲しいの。そっち側か。そっち側だったのか。僕も欲しい。ブガッティ買って。ブガッティを買うの。買いたい。キミトスブガッティ買って。買って。500万しかない。なんでそんな金ないんだよ。こいつすごい金ないんだよ。なんでだ。すごい金ないこいつ。なんでだ。お前な。はい。スズメちゃんに金払いすぎて。金なくなっとらせんか。いや、まあでも累計で言っても、まあ、5000万は払ってないですね。キミトス、キミトス聞け。はい。キミトスが払ったスペシャルの金額の一部がスズメちゃんに入り、そのスズメちゃんが神谷くんという人のスペシャルを購入する。つまりだ、はい、お前の払ったお金からキミトスのお金からスズメちゃんは神谷くんのスペシャルを購入しとるということだ。まあ部分的にそういうことだ。ってことはつまり僕は神谷くんのスペシャル買ってるってことですか。まあ部分的にな。だから弱肉強食みたいなもんだな。マジですか。食物連鎖みたいなもんだ。僕が一番下になってる可能性はある。なるほど。ありがとうございます。え、1000万もくれたんですか。うん、ありがとうございます。いいんですか、これから16億も貯めなきゃいけないのに。まあ、良くないよ。でもまあまあ、柳田、大事な話をします。今日から私はごちごちに役付けになります。訂正しまくります。結構この街もな、だいぶ落ち着いてきたと思う。そろそろ、オズが動いてもいいんだ。おお、いいですね。というわけでな、私は15億稼がなくてはいけなくなった。結局そこですよね。なんか、うん、そろそろモズが暴れてもいいんじゃないかっていうよりか、うん、車を買いたいってことですよね。車を買いたい。ちなみに、今現時点でのタスクはどれぐらい進んでる。え、タスク？いくら貯まってるかってこと？あ、そうですそうです。あ、金は今は1億6千。15米ね。そのためにも私は薬を今日はたくさん作ります。では皆さんしばらく頑張ってください。ボス、早速この間。おはよう、キミトス、キツジテ。これ。しょうもないな。これ君とつがね、前言ってたんですよ。大丈夫ですか。いや、俺とヘラシに聞いてるし。え、それ本当か君とつ。いや、言ってないです、自分。じゃあ、ちょっとこれからな、100点行こうと思ってんだけど、行くか。行きます。なんか近いの、ね、雪に。どうしたんだ。どこかで聞いたことあるな。じゃあ受注しに行けるか。了解。了解。客船は経験はあるよね。客船は本当に山ほどしたんですけど、サブマシンガンを持ってるらしいです。そうそう、ボス昨日行ってコテンパンにされたから。あれ昨日なんですね。昨日結構遅い時間帯にボスが一人で行ったら。ああ、了解です。飛行機じゃ準備しますねって言って取った瞬間に無線つなげたんだけど反応がなかった。で、行ったら多分お好み仲間から金漁ってるからさ。ボスで一月。なるほど。結構あっさりだった。一回刺してちょっと蹴ったらもう速攻倒れよってさ。
はいはいはい。そしたらさ、あいつ女いるんだな、半ば。え、いるんですか。スザクっていうなんか新規住民。え、新規住民に、新規住民に手出したんですか。どうあいつ出してんだよ。ま、あの野郎。同じマスクつけてさ。マジですか。もうラブラブよ。あの野郎。ぶち切れないよ、俺が刺したことに対して。うわぁ。これのこと許さんでるからさ。いい生活を送りやがって。それあの褒めてるよな、多分。ディスってないな、それは。でも、これでさ、使えるじゃん。俺自分の分持っていくわ。ヘリ飛んでる。あ、多分先輩だ。あ、先輩か。ヘリ先輩ですか。教習所のところにおまわりさんがいる。ダイオとかいるぞ。割と客船まで近いな。はい、ありがとうございます。待ってやろうかな。よし、じゃあ車取ろう。いいですか。うん、いいぞ。ここで待っといて。あ、了解です。うん、じゃあ二人とも遊園地近くのいつものあの海岸のところに集合で。了解、今車調達します。了解。で、昨日さ、はい、救急隊のヘリ盗んだよ、これ。おお。ホットワイヤーできたよ、あれ。そんなこと、あれできるんですね。そう。で、まあ一応なぜそれ盗んだかっていうと、はい、これ昨日あの例のスマホのミッションあるじゃん。あ、はいはい。おまわりさんは5人だよ。5人。で、それをさ、俺、まあ、今までアサルとピストルって順番でやってるから、はい、ナイフで行ったんやけど。ああ、すごいですね。あと3人ってとこでめった打ちにされてさ。で、その時にスザクって子が飛行機乗ってきたんよ。あの子救急隊でさ。あ、なるほど。着いたのがどこに着いたのか。あと5秒ぐらいで。作戦を説明する。はい、部隊ゼロ。それでは作戦を説明する。はい、その名も、あ、ボスの名前とか。それではこれより作戦を説明します。その名もオペレーションシースバロー。お、ちょっと もう一回言って。オペレーション何ですか。オペレーションシースパロー。シースパロー。シー、これより、二階堂金と、そして、西島美月は、水上バイクにて、客船へと。まさか。その後私がこの水上ヘリで、近づきます。そして2人には、主に前線に立っていただき、敵の殲滅に当たってもらいます。その後ヘリで到着し、私が客船に乗り込み、中の物資お金等を回収します。そしてその後、君とスはヘリへ来て、時は水上バイクにて逃走。了解。もし万が一のためのことを考えて、キミトスには、パラシュートを持たせてあります。気が済まったらパラシュートで。怖いな。ちゃんと使用するで、使用しとく。了解。まあそうだね。ラーマーも私ないけど。はい。そして一応念のため、まあ敵の。敵が来そうなところ、まあ一番最初に俺らが突入する場所だから、あそこに C4 を仕掛けとった。はい、了解。いざとなったら、まあ中に逃げて、ラツラが来たところをどうかな。了解。入れても使える。一応そういう作戦だ。はい。もし、俺らの誰かが捕まりそうになった場合、はい、捨ておけ。自分の身は自分で守るってことですね。自分の身は自分で守る。了解。了解。捕まるときはもうあっさり捕まる。了解。まあ多少の抵抗はあるね。私バックを。じゃあトキさん、僕は右から行きますね。よかったじゃん、俺は左から行く。はい。だから気をつけろ、右から行ったら蜂の巣にされるぞ。了解。敵はかなり強くなってるらしいです。
タブマシンガンあんまり顔出すな。了解。FF 注意。了解。まあ最悪不意にしててアリスカか。まあまあ。ジンさん。最悪な。まあ最悪のパターンか。最悪のパターンだ。まあ君とそうならない。最悪のパターンそのダウンしたやつにあの俺 C4 仕掛けて逃げるから。了解。警察が助けに来たのかどうか。最悪だ。それでいいと思います。それ。俺はそうだろう。逆の立場だったら俺にもそうしろ。了解です。先ほどの作戦通り。了解。了解。了解した。二人はじゃあ行こう。了解。じゃあまた後ほど。二人が行った後に俺も戻った。お仕事開始だ。俺のセリフだそれは。言ってみたかったんです。場所は分かるよ。はい、大丈夫です。もうすぐ船到着。到着しました。了解。誰もいません。待って。受注してない。あ？受注しろって言ったよな、お前ら。すいません。おい、頼むぜ。最後まで見ていただきありがとうございました。よかったらチャンネル登録と高評価の方もよろしくお願いします。それじゃあまたね。バイバーイ。